最近ですね、結構持ち物について聞いていただけることが多いので、それについてちょっといくつか紹介していきたいと思います。まずハンドクリームは何を使ってますかっていうご質問をたまにいただくんですね。でハンドクリームは私はこの2つを使ってます。こっちがイソップのレスレクションハンドバームと、これはキャンメイクのハンドクリームで、メイクミーハッピーハンドクリーム、金木犀の香りのやつだと思います。どっちもベタベタしすぎないものが触れるぐらいのしっとり感のものを使ってます。次がマニキュア。マニキュアもすごく効いていただけるんですけど、私はマニキュアもキャンメイクのものを使ってます。私が最近ずっと使ってる、この今も使ってる、ちょっとハゲちゃってるんですけど、これは N の44番です。このグレーの色がすごい好きで、ずっとこれは結構気に入ってずっと使ってます。あとはこのピンク系だと N の51番、これも結構可愛くてお気に入りです。他の色も結構マニキュアはキャンメイクを使うことが多いです。でですね、最近一番聞いていただけるのがこれなんですけど、教科書とか本を挟んでるクリップですね。例えばこういうのを、こういうふうに挟んでるクリップなんですけど、これがランドかな、ディズニーのお菓子についていたやつで、もう売ってないんですよ多分。すっごいいろんな方に聞いていただけるんですけど、もう売ってないのでちょっと買えないんですよね。申し訳ないんですけど、これダース・ベイダー可愛いですよね。なんか似たようなものがあればちょっと見つけたいなと思います。私もこんな感じです。